宙でくしゃみしたらどうなるのって考えたことある？ない？でも聞いて。まず、宇宙空間でヘックションってやったら、やばいです。無重力だから、くしゃみの反動で体が反対方向に吹っ飛ぶの。しかも、空気抵抗ゼロだから止まらない。くしゃみ一発で宇宙漂流ってこと？鼻からロケットかよ。だから宇宙飛行士は宇宙では絶対に姿勢を安定してからくしゃみするんだって。他にもいろんな情報を解説してるよ。フォローしてね。